で、まあそこがね、どう響くかですけど、まあ他は、あとは考えてた構築とほぼ一緒かなと思います。なので、まあ、これはなかなかいいんじゃないかなと思います。てか、ダブルライト潜るの久しぶりすぎるんだけど、やばい。誰かいるかな。ダブルってなんかシングルより、加速化してるイメージが、ダブルの人に送られる。でもマッチングのね、比率が本当に低いんですね。言うて今シーズンまだ最初だけど、いや、実はね、シーズン1にちょこっと裏で少しだけちょっと潜ってたことがありまして、はい。お相手見つかった。いきなり1600税か。稼っかな。出た、ミミッキュガラガラ。俺の嫌いなやつや。そして、やりゆうたんとかいうゴミボケクソ。あいつはトリルを押してくるんですよ。トリルマンですよ。トリルに対抗するね、トリルですからね。そこはどうにかしていきたいところでも、割と地面に関してませんかねっていうところで、ガルーラから行きたいが、ガルーラ、が投げれないんで、このパーティーはガルーラちょっと投げれないかな。なので、コケコランドから行って、裏に、レヒレクレスで行きますかね。言うて、トリルを先に貼られるかどうかの、そこが勝負の分かれ目かなっていうとこかな。はい。やっぱダブルでのトリル強いっすからね、ほんと。ちょっと、画面が近いかな。これぐらいかな。俺があんまりダブルを実況してるとこはあんまり見られたことがないんですが、やれ言うたん出てくるよね、くそ。二人とも取り入れ貼ってくるんじゃないこれ。二人とも取り入れってことはないと思うけどね。で、やれ言うたん、どっちかっていうのは、その場合は、やれ言うたんが殴ってくると思っていいから、そうすると、ここは、ミミッキュが裏で、あれするよりも、ミミッキュからガルに引いてきそうなんで、ガラガラに引いてくるかな。だからここは、ミミッキュに挑発打って、で、やれゆうたんに Z パワーを打ち込みます。Z パワーじゃねえ。なんだっけ、地面 Z。そっちが引っ込めん。読み外しちゃったぜ。辛い。言うて辛くはないんだけどね。そっちが取れるか、両方ね、取れる貼れる子なんで、とりあえずトリル貼られる前に、ぶっ倒すのが、トリルーパーの対処法の基本なんで、落ちきらないか、やべ、これは、貼られますな。ですよね。ちくせう、貼られたか。貼られたはきついな。これランドから殴ってくるかな。シャドーボーンで殴ってくると、ちょっと辛いかなっていうところで、
なので、ここは、とりあえず、ここは、平心だから、ここからレヒレに引いて、いや、ここからクレスに引いて、そう、ここからクレスに引いて、ランドは、守ります。多分これでいいはず。言うて久々だからな。コケコの助けはなるべくなら取っておかないといけないんで、多分ランド側に攻撃をしてくるんじゃないかなと思います。OK。よっしゃ。で、采配で、もう一回動けて、OK。危ねえ。と言いつつも、これはまだピンチなんですよね。というのも、お相手からしたら、ここあれなんで、クレス殴ってくるかもしれないし、ランド殴ってくるかもしれないし、わかんないので、ここはクレスでトリル解除しつつ、ランドで自信を一貫して取っていきます。多分これでいいはず。で、クレスのトリルが決まった場合は、あれを出せばいいと思うんで、レヒレか。レヒレを投げればいいんで、この采配っていうのがね、ちょっとめんどくさいんですよね。いや、言うて最初読み切れなかったの辛いな。割とね、そう、ダブルと耳気が補助に回るとこもあるんで、ここはレヒレですね。あれしたんで、そう、トリル解除したんで、これで大丈夫なはず。で、ここの問題は、ガラガラをとりあえず優先的に落としたいけど、さすがにやりゆうたんは落ちると思うんで、そうだな、ガラガラにショックを打ってって、で、濁流で一気に押し流しましょう。多分これでいいはず。ミミッキュ投げてくるかな。ガブリアス。ガブか。ここ風打っておきたかったなっていうのはあるけど。まあ、それはいいでしょう。でも、この2体に対してガブ投げてくるのか。相当あれだね。やっぱこのために。当てなかった。マジで。くそ。ぐぬぬぬぬぬぬ。まあ、でもいいと思うけど。言うて、まあ、ダブルトリルっていうでもなくはないのか。そうか、ダブルトリルか。で、相手によって残す方を決めるっていうやつか。なるほどな。気づいてしまった、今。今気づいたところで、まあ今気づいたから、最悪の事故は防げるかもしれないけど、ただマンボルが防がれてるのは辛い。ここはミミッキュかな。でしょうね。で、ここ風も打ってるんで、6月じゃ一発じゃ置いてないはず。さすがにね、レヒレの耐久なら、ここ風でとりあえず化けの皮剥がして、で、カブ落ちる。落ちねえけど、落ちなかったけど、まあ、濁流でいけるんで大丈夫ですね。で、オーラっつって。はい。で、ここは、とりあえず、やりゆうたんかな。ガラガラはこのタイミングで投げてこなさそうだから、やりゆうたんかミミックガレー決まった方で、トリルが晴れればっていう感じの動きでしょうね。
なので、ここは、ここ風と濁流で押し流します。外したら、ちょっと負けに近いかな、ここは。オッケーオッケーオッケー当てていく。多分これで2体突破できたんで。ギリギリ残ってる。で、トリルですよね。知ってる。ごめんなさい。ほんとごめんなさい。で、まあでも、どっちにしてもあれ、ダメなね。今日立てないね。どっちにしてもここクレセリアをぶっ破してくると思うんですよね。いや、レヒレぶっ破してくるな。ここはレヒレをぶっ破してくるんで、結構ここで投げて、違います。クレセリアは普通に、トリクルーム、で、レヒレを下げて、コケコに変える。これでいいはず。多分、お相手としてはレヒレを処理しておきたいところだと思うんで、ここはトリルを解除しておけばいい。ですよね、ここですよね。よし。コケコがもうどっちにでもいらなかったんだ。そこさえ読めてれば、あとはトリックルームさえ決まっちゃえば、あとはもう勝ってるんで大丈夫です。レヒレを投げていく。ごめんなさい、2回も倒してしまって。言うて多分勝てると思うんだけどね。ダメか。フィールドがコロコロ変わっていく。で、ここはまあ、ショックを、ガラガラと、一応ね、ガラガラが一番怖いんで、濁流で。さすがに1600点にはまだ負けないですよ。まあね、試しに潜っただけですけど、あれなんで、第1シーズンも一応1700くらいまでは上がってるんで。バカ。まあでも、トリル要員がいなくなったから、シャドーフォン、レヒレに来られ、きついけど、レヒレに来ないあたり、ちょっと、あれですね。レヒレに来たらまだ勝ち筋が残ったかなっていう感じですけど、レヒレに打たないあたりは、まだ弱いな。とりあえずここはショックって言って、濁流連打。レヒレはメガネなんで、よいしょ。そう、レヒレ、このレヒレ、フェアリー技の方は安定技あるんですけど、水技が濁流とドロポンなんで、そう、多分、ダブルで波乗りよりも濁流の方が、命中率が下がるってことと、あと味方に攻撃されないっていうことで多分濁流を採用してるんでしょうけど、命中が不安なんですよね、割と。はい。ということで、まあね、ダブルの基本のトリ合戦でした。トリル合戦ね。これは、ダブルの基本ですよね。はい。ということで、今回はここまでさせていただきます。倒しちゃってごめんなさい。はい。すいませんでした。じゃあね。